読売ファミリー初心者向けオンラインセミナー Excel 知っておくと超便利形式を選択して貼り付けを使いこなす Excel で数値や計算式のコピーをよく使いますが貼り付けオプションや形式を選択して貼り付けを使いこなすと大変便利で作業効率も上がります。例えばこの例で G2 のセルに入力されている平均という文字を A17 のセルへコピペするとこうなります。つまり文字と同時に右寄せや罫線などの書式もコピーされます。書式のコピーが不要な時は貼り付けたセルに表示された貼り付けオプションボタンをクリックするとこのようにオプションの一覧が表示されます。それぞれのアイコンの意味はこのようにマウスをその上に乗せるとヒントが表示されますのでおよそのことはわかります。今回の例では書式は必要ないのでこの値のオプションを選択します。この値のオプションは比較的よく使われます。例えばこの G3 のセルの 80.5 という値だけを I3 のセルへ複写したいとき普通にコピペするとこのように 0.0 となってしまいます。この原因は G3 のセルには計算式が入っているので計算式を含めてコピーしてしまうからです。このようにセルに表示されている数字だけが必要な場合はこの値オプションを使います。すぐに元に戻せるのでいろいろな貼り付けを怖がらずに実行してみましょう。アイコンでは分かりにくい場合は貼り付け先で右クリックしショートカットメニューの中から形式を選択して貼り付けを選びます。するとこのように形式を選択して貼り付けのダイアログボックスが表示されます。形式を選択して貼り付けのすべての機能を利用することができます。この演算の貼り付けはどのように使うかといいますと、例えばこういう価格表があるとします。これを消費税込みの表示にしたい場合このオプションを使うと手っ取り早くできます。まず商品価格に 1.1 をかければ良いので他のセルに 1.1 を入力しそれをコピーします。価格表示のセルの範囲を選択しショートカットメニューから形式を選択して貼り付けを選び上段を選択し OK ボタンをクリックすれば完成です。同様に割引価格表を作成したいときはこの序算も使えば良いわけです。読売ファミリー初心者向けオンラインセミナー Excel 知っておくと超便利形式を選択して貼り付けを使いこなす終了です。